いやこう前は通るんだけど中は入ったことないんだよね。あ、すいません、多分先。いやこんな人です。今出川の地下鉄の駅から歩いてきたんですよ。あ、何分かかった？25分ぐらいですかね。やっぱり、はい、だいたい予想通りで、あ、なんか牛、これは引く方の手を触るとかっていうの？あ、そうです。隠れとるやないか、手が。ここっちゃうか？右手ですけど。右手が？僕はあの左利きやからね、やっぱりあの弓持つ方の手をね。ああ。それ以上ボーイング上手くなってどうすんのよ。ちょっと頭も触っとこうかなって。頭めっちゃへこんで、これ触ってへこんだっちゃうね。初めてお会いしたのが、お会いしたっていうか存在は知ってたけど、はい、喋ったのはあれじゃないかな、ヒロキョウに僕が、ジュビさんがまだヒロキョウの団員さんで、そうそう、僕がエキストラに行かせてもらった時、うん、そうそうですよね。そうだね、ジュビさんの隣に僕で一緒に弾いたんだよ ね、はい、同じプルートでね。大学出て、大学出てね、ないぐらい、そうですね、2年ぐらい経った時だと思いますけども、初ヒロキョウ、いけるかもしれないと思ったんですけど、初ヒロキョウの乾杯。なんかこのカウンターであのさ、お相手するのがさ、もう最高になんか嬉しいんだけど、これが夢だったんです。で、その時にあのジュビさんがですね、なんで楽器持ってきたのっておっしゃるわけですそれ、はい、それ思い出した、はい、あ、それ忘れてた、忘れてました、言った言った、はい、なんで自分の楽器、そうなんでコントラバスってガムダム用意してくれるのに、うん、はい、自分の楽器を持っていく必要ないのよ、はい、もうすぐあの京都市交響楽団のオーディションがあって、ちょっと、まあ、あの練習するために持ってきたんですって言ったら、うん、あ、そうなんだ、頑張ってねっておっしゃったんですよ。これ大事な布石なんでね、布石なんですよ、はいはい、で、なんかその後あのヒロキョのメンバーでみんなで、じゃあお好み食べに行こうって言って、お好み食べに行って、でそのオーディションの話してて、なん、村田君今度教教受けるんだってとかって言って、へーって言って、あのどんな課題出てんのとか言って、そうそう、試験当日、はい、あの教教の練習場の前で楽器を持って歩いてくる2人が立ち合わせるわけです、はい、ってなりますよね。ありますよ。いやいやいや、何してはるんですかって言って。そう、その時の、はい、もう顔と声がもう全然、はい、あの忘れられなくて。はい、ああ。嘘つきや。っていうのがそれがね。はい、なんでかって言ったら、私内緒だったんですよ、ヒロキョウでは。あの受けに行くのが。そう、あの楽団に在団したまま、はい、よそのオーケストラを受けるっていうのは結構なかなか難しいんですよ。そうですね、で裏切り者のっていうかさ、でみんなわっと黙って受けに行くことが多いんですよ。で私はそれはあのみんな、ね、メンバーでね黙ってたから、はい、それ言えなかったんです。別にあのムーさんを騙そうと思ったんじゃなくて、あの言えなかった。でもすごいね、演技だったよね。いやもうずんがんだ。しかもご実家が広島県の福山市なんですよ。そうだからまさか動かれるとは思ってなかったんだよ。私ね、東京都交響楽団にの先生習ってて、はい、相葉さんっていう先生なんだけど、うん、相葉先生と一緒に弾きたかったんですよ、うんうん、で、あの東京都交響楽団に入りたかった、ずっと、うん、で、2回目落ちた時に、2回目受けた時、その時もう広京にいたんだけど、もうこれで落ちたら、あのもう広島にずっといようっていう決意を持って受けたんですよ。だけどまあ落ちて、ああよかった、あよかったっていうか、もうこれでもうオーディション人生は終わりだと思ってたんだけど、だけどまあちょっといろいろね、あのお誘いとかあったりして、もう一個だけっていうので
じゃあ受けようかなと思ったんですよ。で、オーケストラってオーディションがいつでもあるわけじゃないから、で、一つのオーケストラに5人とか8人とかしかいないわけじゃない。だからその欠員が出ない、誰か辞めないとオーディションがないんですよ。そうですね。まあ、一つのオーケストラで何十年もオーディションないってことはざらにあるんだ。ありますね。だから広京も自分で選んだというより、広島、親が広島にいるから、実家があるから選んだというよりは、たまたまその時に広京があって、トライしてるうちの一つのにヒットしたっていう、そうですよね。そんなもんなんですよ。まあ自分でオーケストラのなんていうの、勤務地を選べるような世界じゃないからね。ないですもんね。そうなんです。そうですね、確かに。なんで僕がね、あの最終的にあのジュビさんの、あの広京の席が空いたところに僕はあのオーディションを受けて入るわけですけども、それだってやっぱりその、はい、あの僕は奈良の出身ですけど、あのやっぱり広島交響楽団に席が空いたって言ったら、 そこにやっぱり受けに行きますからね。あの、だから全国どこでコントラバスのオーディションがあってもやっぱ受けますもんね。いや、それだけ少ないんですよ。うん、ジュビさんもそんな風になんか人生の中のポイントとして結構大きく捉えてくださっていること自体、僕は ものすごく光栄ですけども。いや、なんかちょっと喋りになってないお前いつもそんなことやろ。何十人かね、受験者がいてね、それでまあこうなんていうガチャですわ、いっぱいいて、まあ、誰が残るか分かんない、うん、1時の1時2時ってあるんだけど、まあ、結果的には1時の予備審査みたいな感じで、うん、まず全員が受けたんですよ。で、古い落としを送って、あの行われて、私とムーさんだけが残ったんですよ。普通のパターン、普通のパターンってオケによって違うから、どういうパターンが来るか分かんないんだけど、うん、それで、それはね、1時はコントラバスの人だけが審査したのね。それで2人が残されたのね。それで、あの普通はそれで、じゃあ明日本選があるので頑張ってくださいで、本選になったら楽団員さんみんないらっしゃって、そこで2人が争って競って、それでどちらかに投票するみたいな、そういうオチのつけ方が割と多いんじゃないかなと思ってたんだけど、ところがね、その2人残りましたっていう発表があってから、なんかね、よくわかんない時間を渡されたんだよね。結構待ちましたですね。1時間は待ったよね。待ちました、はい。うん、で、いや、だから何の時間っていう、2人残ったんだよねって言って、明日ですよねみたいな感じ。それで何の説明もなかった、はい、ただもう少しお待ちくださいだけ、うん、あの係の人に言われて、うん、もう少しこちらの控室でお待ちいただけますかって言われて、うん、それから待つこと1時間以上ね、うん、はい、何の連絡もなくね、ボーッと待ってて、最初は2人ともね、なんかこんな感じで言ってたら、そのうちなんかもう緊張感もなくなってきてね、はい、楽器もケース入れましたよね。入れた、ねね、で、あの入る体制になってた、ね、で、お互い伴奏者と4人だけでね、で、あの普通になんか喋ってましたよね。なんかそう、ムーさんが足が臭い話。あ、そうそうですけど、そうだ、足臭いのにレースにいて怒られた。ああ、そう、新しさんのね。そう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 、ちょっとあの雨に濡れた靴でレッスンに行って、うんうん、で、そうそう、新しさん、あのその当時ちょっと鼻炎かなんかですと、あの鼻がねあんまり効かなくて、でも次に来た生徒さんがむっちゃ臭いってなってそうそう、大変な、だいぶ怒られましたんですけど、そうそう、はい、あの時間で聞いた、その話。その待ってる時にその話をして、ね、もう爆笑してて、はい、伴奏の人もね、みんな、ね、はい、みんなで4人で、はい、なんか談笑して、もう1時間経過してぐらいの時はもう、ああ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 、これはあの明日への予行演習だから、だから気楽に弾いてくださいと、あ、申し訳ないんだけどもう一回だけ弾いてくださいって言ったわけで、その時点でね、私ね、あの彼は私の最初の先生だったから性格を知ってるの、私ピンときて、怪しいこいつと思ったんですよ本当に弾くだけかって私は思ったんですよ。ああ、
そっか、弾くだけなら別にだってねしなくてもいいんですもんね。だってね、じゃあなんで弾くのって思うじゃん。あ、はい、うん、言い方もなんかで、ね、怪しい言い方だったんですよ。本当ですか、うん、いや、もう一回でなんかちょっと口ごもってたしね、怪しいと思ってね。でもね、僕もね、あのすぐあの審査が終わった、あ、結果が出た後に、うん、新さんに習ってたんでね、あのお世話になってたんで、あの、うん、お電話して、うん、あの一時の審査通りましたって言ったら、うん、お前な絶対油断するなよって言われ釘をもうきつく刺されてたんですけど、さすが分かってらっしゃる、はい、うん、え、本当に横演習だと思った、うん、え、思いました、思いました。いや、ないやろ、だってあのテンションだだ下がりのところから今から弾いてくださいっていうのはちょっと、ね、相当きつかったんですよ。そうですね、あの今から無理無理みたいな感じだったんですよ。そうですね、うん、確かに審査しますって言われても僕はやっぱりちょっとモードを切り替えれなかったかもしれません、うんうん、でもぶっちゃけ言うと、あのもうね、実力的に言ったらね、小野さんの方がね、やっぱね若かったし、テクニックも上だったし、やっぱりすごい、あのかなり完璧に弾いてた。いや、全然そんなことないです。知ってるから、だけど、まあ、経験値としては、まあ、あったから、私それまで記録の前もカンフィルもいたし、うん、ね、だからその部分で経験値の部分でなんかいいところ見てもらえたらなぐらいな感じだったんですよ。だから、うん、だから、うん、まあ勝ち戦になるっていうあれはあんまりなかったのね、うん、けどその瞬間になんていうの、いやいや、好きやりみたいな感じでもあの時点で、あの訴えたら、あの勝てたかもしれない。いやいや、もうそんな訴訟起こしたらこのオーディションはおかしいって言ったら、もうジュビさんの方がうまいっていうのが自分の中で分かってるっていうか、うん、それは妄想やったの。本当に一回だけですけど、ヒロキョウでね、あの、うん、同じプロトで弾かせてもらった時の話が、まあ、僕すっごい覚えてるんですよ。あの下野達也さん式の、あ、そうだったっけ、はい、オールリヒャルト・シュトラウスプログラムで、あ、はい、え、それあのその教教のオーディションの前のプログラムの時。そうです、そうです。ああ、そっか、はい、はい、でそれ覚えてる、覚えてます。あのね、あのね、あ、その曲は今あの思い出したんだけど、それでね、あのヌーさんが泊まってたホテルの隣に私のチェロの友達がエキストラで来て泊まってたの。あ、それで彼がなんかね、あのエキストラの子ね、あのホテルでも下がってるんやって、真面目やなって言った。それがな、リハルトステロスじゃないねんって。あ、すいません。やっぱりあの見る方は見てらっしゃるね。だから選手の主席ですからね。いや、しかも一本釣りなんですよ、うん、彼はあの指名オーディション、うん、だからもう来てくださいって言われて、センチュリー入ってますからね。なんだっけ、バイエン花の庭、はい、北のボンバイ店、あ、なんかよく見るね、ボンバイ店って。あ、でも第1回って書いてある。なんか予告がすごいされてたじゃないですか。いや、他のところボンバイ店かな。あ、なるほど、うん、よくあちこちでやってるボンバイ店。そうです、そうです、うん、それはそうです。いや、梅ですよ、もう、ね、はい、季節がもう春ですね。はい、今日めっちゃ暖かいですね。めっちゃ暖かいだって、うん、もうコート暑くない。おかしいですよ、この服ね、うん、ポートレートはなんかぼやけるんですよね。そうなん。普通のラインカメラで撮ってるからさ。ラインカメラで、うん、どんな感じ？こんな、こんな。いや、え？そうですね、ちょっと。僕はあんまりです。めっちゃ綺麗やんか。あ、そうですか。うん、あ、そっか、アップに撮らなあかんのか。いや、わかんないです。そうするとバックがこう、なんかぼやけて。ああ、こんな感じや。ああ、綺麗ですね。音楽との出会いは？あの、それこそ本当に音大目指そうと思ったのは、高校入ってからなんですけど、まあ、あの中学校の吹奏楽部でコントラバス始めたんですけど、はい、それまでは、その天理教の教会の古典期待だと思うんですよ、うん、はい、で、あのファイフっていうあの横笛ですよね。ファイフ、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 小学校の 1,2 年は
あのハーモニカやったんですよ。で、はい、あの吹くのと吸うのとで音変わるでしょう。あれもさっぱり分からなくて、僕音楽の授業むちゃくちゃ苦手やったんですけど、あそうはいはい、あんなんでもうどうやんねやろと思ってたんですけど、小学校3年生からその古典に入り始めてから、小学校も縦笛に変わったんですよ、リコーダーに。で古典で横笛やってて、であの学校の授業では縦笛で、まああの音の出す仕組みは違いますけど、指使いとかほとんど一緒で、なんかそっからね好きになったんですよ、音楽の授業が。 うまく吹けるとっていうか、あの理屈が分かると楽しいじゃないですか。で、あ楽しいなと思ってたら、あの小学校のリコーダークラブが、僕が4年生の時にいきなりオーケストラに変わったんですよ。いきなりやな。はい。ね、オーケストラで管楽器も全部フルで。そうです。木管金管、木管金管も打楽器 も、ね、何をやったの演奏。そこですよ。で僕は割と仲いい友達がみんな、僕その当時は水泳クラブに入ってたんですよ。あ 水泳やってたんですよ。あ、まあ平泳ぎやったんですけど一応あの天理市 の代表とかにもなってたんですよ。割と仲いい友達がみんな管弦楽クラブができたぞと言って、あの割とそっちにバーって入ったんですよ。で、まあ、流されやすいタイプなんで、ね、僕も行くわって言って、特にその時楽器の希望はなかったんですけど、オーボエとかクラリネットとか、キーがいっぱいついてるじゃないですか。かっこいいじゃないですか。なんかこれを押したらここが勝手に動くとか、あの好きやったんで、ちょっと興味あるよね、あのキーが。はい、僕も管楽器やりたいなと思ってたんです。で、まあ管楽器無理でも打楽器は、あの古典にも打楽器ありまして、あのファイフを卒業したら打楽器に昇格できるんですよ。だから昇格、はい、昇格なんですよ。だからあの打楽器は憧れがあったんで、打楽器できたらなって思って、ほんならもう埋まってて、管楽器も打楽器も。で、君はもうバイオリンや言って、バイオリンになったんですよ。バイオリン弾いた。僕バイオリンやってたんですよ。マジで やってたって。もうあのその当時を知る人がいたらもう恥ずかしくて言えないぐらい、もう落ちこぼれ中の超落ちこぼれやったんですけど。いや、そうやけど、バイオリンってだから学校に楽器があったんです。学校にありました。で、それを持って、そんなん、じゃあ今からバイオリンで管弦楽やりますって、はい、弾けるもんなん。その小学校に、あのもう本当に小さい頃から英才教育を受けて、天理教の中にその音楽研究会っていうのがあって、その弦楽教室でも本当に小さい頃からあのレッスンを受けて、本当に上手な人がいっぱいいたんですよ。だからあの習える環境もあったし、あのだから当然自分はもう3年生か4年生でバイオリン持ち始めましたけど、同学年とか年下の子にはもう全然うまい子がワンサがいるわけですよ。もともと盛んやったよね。盛んでした、盛んでした。はい、習う子が、天理の子で習う子が多かったね。はい、はい、何を弾くの、あの曲、例えば。ね、うん、僕ね、むっちゃくちゃ覚えてますよ。うん、小学校5年生の時はコンクールで、うん、ルソランと ルトミラ。ちょっと待って、ちょっと待って。言えてへんし。テストで、僕は、チャンチャチャチャンチャチャチャ、チャカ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 チャ、そこを倍に弾いて、本当は、チャンチャカチャンチャカチャンチャカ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 チャなんですけど、チャンチャカチャ。それね、はい、ネタでやタ、あの、本当に、それマジでネタでよくやるんですよ。はい、チャンチャチャチャンチャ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 カチャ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 。あの、コントラバスであれね、あの、タンタタタンタタタンタタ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 難しいんですよ。はい。それもうちょっとちゃんと弾いてってるって言って、最初はちゃんと指使いでやってて、もう、弾かれへんから一本指で、あでででそれでいいんだよ。そ, その方が雰囲気出ますね。雰囲気出てバイオリンがね、女の子ばっかりやったんですよ。僕だからすごいはみ出た存在で、ものすごい居場所がなかった。でもそのあの女の子ばっかり楽しかったんやろ。いや、その時はその時は辛かったです。やっぱり。そう、辛かった。はい。今考えたら戻りたい。今やったらね。小学校の時はもう全然なかった、そういうの。なかったですね。なかった。なんか今から考えたら、うん、なんか
女の子から電話かかってくるって、うん、小学校5年生の時やったんですけど、あった？あったんですけど、うん、それたまたまほんまに好きやった子やったんですよ。うん、何でかかってきたん？いや、そんでかかってきて、うん、女の子からかかってきたらね、僕兄弟多かったんですよ、うん、ほんなら弟たちが、うん、女の子からかかってきてるーって言って、うわーってなって、うるさいーとか言ってなんかやってるうちに、もういいわーって切られたんですよ。あー、みたいな感じで。結局何の話だったかわからなかったんですけど、今から考えたらもしかしたら、なんか、両方やってるかもしれないっていうのは。アラビー、アラビーのバター醤油でーす。はい、どうぞ。ありがとうございます。うわ、めちゃくちゃ美味しいじゃないですか。美味しいね、うん、アワビの舞いみちだら、みちだねっこです ね, ね, ここね、一万円札。いや、そこは一万円札やろ。え、なんてないよ。作法のことに気を取られてお願いするの忘れました。もう一回やってもいいですか。もう一回やってください。さあ、もう、あ、もう私もうそれだけで終わっちゃったんだけど、何を願ったんですか。え、もっと上手くなります。あとコロナが収まりますよ。それは皆さんそうですけど、はい、もっと上手くなるように。もう上手くならんでいいよ。それはでも努力のもの。それ以上。中学入って、はい、コントラ、吹奏楽入って、はい、いきなりコントラバス。あ、そうそうそう、だからそこですよね。なんでコントラバスで、大体、はい、外れくじの人が多いんですよ。結構ね、はいはいはい、自ら望んでコントラバス、はい、だから私も吹奏楽入ったけど、うん、私はもうトランペット以外なかった、はい、最初ホルンに割り当てられたんだけど、はい、もう絶対トランペットじゃないと嫌って言って、うん、自分の楽器買ってまで、自分の楽器持ってるからあのトランペット貸してって言って行かせてもらった人だから。僕はもう絶対打楽器やと、もう憧れも打楽器に行こうと思って。そうですよ、憧れも、もうその小学校の時の思いも、うん、いろんなことを総合して、もう打楽器しかないって僕の頭の中にはあって、第一希望は打楽器で書いてたんです。でも第一希望しかもう僕の中ではなかったです。もうあと空白でもよかったんですけど、一応第五希望ぐらいまで書けてあったんで、正直に第二希望を書こうとした時に、もう第一希望しかもう興味なかったんですよ。だけど第二希望にもうアホやったと思いますけど、まあ良かったんですけど、今から考えればね、あのバイオリンをやってた経験もあるから、コントラバスもしかしたら応用できるかもしれないと思って、第二希望にコントラバス書いたんです。別にバイオリンを続けたい気持ちは全くなかったんですけど、だからコントラバスももちろんやりたくなかったんです。もう打楽器をしたかったんですけど、もう書けって言われるから書いたつもりでいたら、顧問の先生からしてみたら、大人気望にコントラバス書くってことはそこそこやる気あるってまず思いますよね。普通は回され回され、ね、行き着いた先の楽器や、僕らの世代そうやったですね。今は違うらしいですよね。今は割とコントラバスをね、やりたいって言ってる、あの第一規模で書く人もいるって聞きますから、だから時代はだいぶ変わってますけど、こうやってコントラバス書いとるみたいな感じ、はい、コントラバス、そうそう、なんかもう第一希望も見られずにコントラバスになったかもしれないんですけど、コントラバスになった時点でもう気持ちはもうものすごい萎えて腐ってるわけですよ。要はなんやコントラバス、うん、なんでやねんと思って、こんな地味な楽器って、はい、その僕は1年生入った時に、その3年生にコントラバスの先輩がおられて、うん、山崎敦夫さんっていう先輩が、うんうん、ものすごいいい先輩ってさ、ものすごい、その僕がコントラバスをやめないようにずっともうなんか後押ししてくれてたんです、うん、頑張って、それこそ本当に今のちょっとゆとりっぽい感じじゃないのをもう先駆者かっていうぐらい、なんか頑張ってなんかやる必要ない、うんうん、もう気が向いたら練習したらいいみたいな感じで、すごい
言ってはった。本当にそういう時代じゃなかったよ、ね、なかったです。もっとスパルタやったでしょ、そのね、僕らの時代なんか。だからあのやりたくなかったら今でええけど、気が向いたらやったらええちゃうみたいな感じで、あ、そんな人やったんです。本当にそのままが続くんだよね。そうなんですよ。だから本当にね、でなんかその先輩、そんな先輩やからなんかまあ、別に普通にストレスなく普通にクラブをやってるうちに、やっぱりそのコントラバスのいい部分ってだんだん分かってくるようになって、うん、そう、どの時点で、うん、あ、自分はこれを選んでとかっていうか、そう、大学に行くとかね、プロになろうとかっていう、それはね、もう高1年生の最後ぐらいですね。高1、はい、とにかくでも高校になってもそのコントラバスを続けようと思ったのは、その山崎敦夫さんっていう人が、天理高校に行っても同じ続けておられて、敦夫さんがいるところに行きたいなって思ったのが、それが吹奏楽部ではなくて天理高校の弦楽部っていうのがまた別にあって、だからそこからは弦楽アンサンブルのクラブの方に。それは吹奏楽とはもうちょっと一皮も二皮も向いた世界に入ってるよね。コントラバスの存在感としてはね、全然、うん、そんなこと全然分かってなかったですけど、まあ、もちろん吹奏楽でも、うん、もちろん音楽楽しいけれども、うんうん、弦楽アンサンブルっていうのはもうちょっとなんていうの、全然禁断の果実じゃないけど、はい、すごい甘いんだよね、はい、全然違いましたですね。それは高校になった時には弦楽部と吹奏楽部があった時には、うん、もうすでに僕は、吹奏楽というよりかは、うん、まあその先輩がおられた弦楽部にも行きたかったし、うん、もうコントラバス自体の方に吹奏楽というよりかも打楽器への愛はもうちょっと減っていたので、弦の魅力に取り、そうですね、はい、入ってたわけ、はい、ただ弦楽部も吹奏楽部も同じ校舎の同じ場所の同じ顧問の先生なので、まあ、同じ、はい、なので結局僕は吹奏楽コンクールは出てました。なるほど、ね、高校の時も、はい、ちょっと引けやみたいな感じ、はいはい、基本的には弦楽部なんで弦楽合奏を主にやってたんですけど、年にやっぱり何回かは吹奏楽部と合同でオーケストラの演奏会もありましたし、そう、何をやるの？高校2年生の時はシンフォニーホールで新世界とか、新世界、はい、ブリーグのピアノコンチェルトとかをシンフォニーホールでやったんですよ。いや、ありえない、はい、ABC、うん、朝日放送か、うんうん、の授業で、うん、チャリティーコンサートで、木田太郎さんの指揮、司会で、いまだにもう人生の一番のもう汚点というか、2楽章の時にトゥトゥって下がったんですよ。高校生でそんなことも分かんないし、このまま止まっててくれと思ったら、2楽章の一番静かなところでグダーンって落ちたんですよ。ほんならもう響き渡って、残響2秒のシンフォニーホールですから、ね、うん、ほんならもうお客さんがうわどよみき起きるぐらい響き渡ったんですよ。ドボルザクの新世界からっていうのの2楽章の最後にコントラバスだけで和音をこう弾くところがあるんですけど、ね、トップで弾かせていただいて、最後の和音も、ああそう、一番高い F の音を僕は弾かせてもらってたんですよ。で、何回も練習してたんで、何にも怖くはなかったんですけど、でずっと完璧だったんですけど、なんか結構直前に先輩にもうちょっと低い方がチューナーでぴったりかもしれないけど、もうちょっと低い方が、うん、和音的には綺麗だよって言われて、第三音やからな、はい、うん、でその加減なんて分かんないじゃないですか。それでちょっと低くって思ったらむちゃくちゃ低くなって、で指揮の先生にこうやってやられるぐらいむちゃくちゃ低いのが、はい、ほんまでこうやらずに言われたんですよ。やだね、にわーってなって、
それがあの CD になってしまってるっていうのはすごいショックで、いまだに聴けてないんです。いや聴けてないの、はい、怖くて。あれさ、アコードが、はい、Death, Us, Death, F じゃん、はい、で並びとかっていうのは何か工夫したりする？今は、うん、例えば4人でやるとしたら、うん、必ず、うん、あの4人だと2プルートの内側の人がエキストラになってしまうので、うん、一番下のデースを弾くのがちょっと負担が大きいということで、そうですね、あの団員さんの坂倉さんに一番下のデースを弾いていただいて、うん、2プルートのアウトの方が、はい、デースを弾いて下のデースですね、うん、で、エキストラに来ていただいた方に上のデースを弾いていただいて、僕の隣に弾いていただいているあの福祉席の内藤さんにアスって一番難しい音なんですけど、弾いていただいて僕が F を弾くっていう、一応この形でやることが多いです。はい、でもアスも難しい、やっぱ F も難しい。 F はね、まあノリはノリはいい、はい、ただまあやっぱりこの下のですとあの真ん中のこのアスが完全5度って言って完璧にハモるんで、ここさえ決まればあの上のデスも決まるし、ね、迷わないよね、はい、もう圧がはまんないともうみんなどこにも行きようないもん、ね、そうなんですよ、はい、でね、私も上のデスっていうのはもう下手したらいなくてもいいんじゃないかって思ってたのね。そうですね、思ってたんだけど、この間原田慶太郎さんが来て、はいはい、それで上のデスをもう少しくださいって。ああそうですか、はい、でそういう時にね、彼がね使った言葉っていうのがもうちょっとハーモニーを膨らませてください。うん、ああ、うんうん、要するにあの外角を作るのではなくて、うん、中身をこう膨らませると、そういう意味では上のオクターブ上のデスをもうちょっと存在感あろうとすると、はい、要するにその上に F っていうのは3度が来るわけで乗りやすいよね、うんうん、乗りやすいっていうのね、はい、もちろん下のデスがブーってなっててそこにみんながこう積み重なるっていうのは理想なんだけど、その視点っていうのはなかったなと思って、私はあの原田さんに、いや、その視点はなかったです。うん、私はやっぱり高音があって、大五音があってっていう、うん、で、その上に第三音が乗っかるっていう、うん、まあ、そ、 もうそういうあのもう教科書通りな発想しかなかったです、うん。おみくじとか引いたりする人？はい、あったら。え、水占いでいいの？普通のおみくじってのはどれなの？ああ、だから福みくじでいいかな。絵馬とかやらなくていいよね。うん、知らないけど。うん、何？オーディション受けようとか。オーディション今から？もういいかな。もう定年来るのにオーディション受けてどうすんだよ今から。あと普通の定年があと3年ですね。うん、早いね。うん、お守りいる？安産とか。いらない。ギゲ上達守り買う？自分で買う？はい、買います。では私も買う。すいません、宝みくじとそれとギゲ上達守り。本格的に、はい、じゃあもう自分はプロになろう、音楽大学芸大に行こうっていう、そのなんていうの、一番こうスイッチっていうか、それが入った瞬間っていうか、そのきっかけみたいな、あのコントラバスの歴代の先輩がやっぱり結構あの演奏会の時に応援に来てくれるんですけど、うん、もっと上手くなりたいんだったら先生紹介するよって言ってくださって、うんうん、それでその紹介で、うん、畑先生っていう、畑先生、はい、紹介していただいて、奈良の先生ですね。奈良の、はい、畑先生は最初からじゃあ狂芸ですねみたいな感じで。いや違うんですよ、あの畑先生は、うん、あの東京芸大のご出身だし、うん、あの江口先生に習われてたので、一門からやってたね。はい、まあ大学目指すんだったら、うん、あの東京芸大がいいぞっつって、うん、頑張れっつって、うん、もう高校3年生の途中ぐらいからはもう江口先生紹介するからそっち行けって言われて、うん、
あの畑先生のレッスンはもうお休みして、あの東京にレッスンに通ってました、うん、レッスンはむっちゃくちゃ怖いんですけど、うん、でもレッスンのことをお稽古っておっしゃるんですけど、ああなるほどね。でその時ちょっと気が緩むんですけど、自分の中でそうレッスン以外の場所はとってもなんていうか優しい、普段は優しい、はい、ある時先生の楽器の先をバンってやって、あの楽器の端っこの破片をあの飛ばしてしまった、楽器をだから壊してしまったんですよ。そしたらその時にものすごく怒られると思ったんですけど、あのまあ最初はだからもっとちゃんと下弾けって言っただろうって怒られたんですけど、あのすぐにこうあの二皮のこんな中ピューってちょっと出るようなやつでピューってこうくっつけてもう大丈夫っておっしゃったんですけど、ただその破片が逆だったんですよね。どうしようかな、言った方がいいのかなと思ったんですけど、あのくびれの ここの部分ね、そうあの私もね、はい、そこでいつもねあのかけさすのぶつけてる、そうでしょ、あのバイオリンシェーブのねあの先のところね、ここのカーンって当てて本当にあの先が飛んだんですよ。ね、あのパフリングのね模様で言ったらこうなのに結構こうなって逆でくっつけられてこれ大丈夫なのかなと思って、先生逆ですと言わなかった、もう怖くて言えなかったんです、はい。そうなんだ、そうなんだ、優しかったんだね、じゃああの心はね、はい、だからあのいつもあのなんかバーンって怒って、うん、じゃあ今日のお稽古はこれで終わりにしましょう。怒るっていうのはどういうふうに怒るの？それは違うぞとか音程悪いぞとかっていう。そうですもん、うん、だからここまで弾けって言っちゃったのとかってもうそう怖いんですよ。じゃあ今日のお稽古は終わりにしようってこう割とあの畑先生はどうだったの？畑先生は基本的にはあの、まあ、優しい方ですね。あのやっぱ江口先生が怖い印象がありますけど、でも新しさも相当怖かったですね。新しさんこれ P 入れなくていいかな。あ、いいですね、いいですとか今気が大きくなってるかだけかもしれない、怖かったですけど、でもやっぱりあのやっぱ優しさはやっぱ怖さの中にはあるというか、そのなんていうんですかね、あの、うん、やっぱり思ってくれてくださる厳しさというのがやっぱり、うん、本気度っていう感じ、はい、そうあのそれはすごい感じ、そうですね、あの何とかしたいから厳しくなるっていうのがやっぱり、まあ、そうですね、うん、で私怖いってやっぱり最初の先生が一番怖かった、そのオーディションで、はい、今からやるのは予行演習って言った先生が、三宅先生怖いぞ、名前出してる、あ、ごめんなさい、 いやいいけど一昨年亡くなったんで、うん、そうですね、あの一昨年はもう、あれ19年だったから、あ、もう3年前、3年目だね、はい、うん、あの本飛んできたね、シマンドル飛んできたね、あ、いや今や私だったら今やったらあの言い返すよね、本投げるな、あ、ね、楽譜投げるなって感じだけど、私ねあのムサみたいにずっとコントラバスやってじゃなくて、はい、ちょ紆余曲折あって、あ、それで一回あのギターでジャズ系の方に入ったりなんかっていうのをしてたから、はいはい、始めたのが遅かったのね。で、もう半年っていう限られた時間の中で課題曲もやらなきゃいけないとかっていうから、もう間に合わないっていう焦りが先生にもあったから、それでね、ちょっとでもあのその1週間2週間のレッスンの間にこんだけやってこいと、これね今考えたらね話にならんぐらいすごい量なんですよ。そうですよね、いや無理でしょっていうぐらいの量を、いやお前これぐらいやんなきゃ無理だよって言われてて、それででもすごい一生懸命さらっていったんだけど、やっぱり譜読みすらできてない曲があったりする、うん、シマンドルのねあの課題をやっててね、ただ譜読みもできていかないかーって今度できたら、あ、そうですか、それでできるまでもうさらっとけって言って、できるまで返してもらえなかったよね、怖かった、もう西出先生なんて優しいやろと思って、一応第4を受けるってことになってて、で夏季講習みたいなのに行くことがあったんですよ、はい、それね三宅先生に言わないで
それ当然大学のあの要項とか取り合わせでこういう講習ありますっていう夏期講習ね、で受けなきゃいけないと思って出して、そしたら大学のあの方からあのじゃ あの専攻のレッスンはこの先生でって西出先生のレッスンの時間が設定されて行ったわけですよ。そしたらあの君はあの三宅君のお弟子さんかって言われて、はい、そうです、うん、初めましてって言ったら、うん、わしあいつが大嫌いやねめっちゃ仲悪かったですよ。でもだからってあのその三宅門下だからっていびるってことはしなかったですよ。うん、そうですね、すっごい優しかったけど、もうすごい私は三宅先生の方からも西先生の方からも両方悪口聞いてたずっとずっとよずっと聞いてた。年はだからだいぶ違うはずなんですよ、西先生と三宅先生、はい、そうですね。なんだけど同じ年に亡くなったんだよね。ああ、そうですよね。西出先生が3月だったかな、はいはい、亡くなって同じ年の7月、はい、7月ですよ。7月の終わりだね。で8月に葬儀があったのかな。か、だから同じ年亡くなった。あんだけ仲悪かったのにさ、だってお石の船でこうやって連れて行かれたら、あ、三宅行くぞみたいな芸大に行こうと思ってレッスン受けてたのに、それで狂芸の方にシフトしたっていうのはどういう理由なの？あ、その芸大を受けて、うん、1年目あの現役の時に、うん、で1次は通ったんですけど2次でもうダメで、まあ単純に落ちたって話。そうっすもうあのそうっす、1年目落ちた時にあのその習ってた畑先生に、うん、あの狂芸はどうなんでしょうかって言ったら、うん、まあ畑先生はそのまあ、自分はあの東京芸大の出身だからその京都芸大のことあんまよくわからないから、うん、あの進めなかったけど、まあ、君が、まあ、行きたいんだったら狂芸の先生は西出先生という先生がいるから、うん、僕も面識があるからあの、うん、紹介するよって言って、うん、それでその後西出先生に取り、うん、で西出先生のレッスンに行った時に僕はもうあの江口先生ともう真逆なわけですよ。あんたね、ここはもうあの上手にできてる境ねーってあのこういう部分はねもうちょっとこうしたらええんやと思うわーってそうそうあらーと思ってあのね、うん、やっぱりね後で今だからそれ分かるんだけど西出先生はもうすぐ上げてくれるんですよ。そうなんですよ、うんうん、西出先生のレッスン受けると、はい、モチベーション上がるんですよ。そうなんですよ、なんかね、うん、上手くなった感じしますよね。あのだからその自分のいいところをもうすぐ持ち上げてくださるんですよね。だからこうすごくそれでこう自信が持てますし、であのそうなるとこうね自分の弱点の部分を自分で気づいてここなんとかしようって自分で思いますもんね。今までで一番影響を大きく受けたといったら、ね、やっぱ西江先生かもしれません。はい、なんかね変わりましたですね。そあの大学の時って西出門下なんですよ正式には、はい、大学のあのあれでは、うん、なんだけど当時ね、大阪音大に奥田先生と西出先生といらっしゃってたんだけど、はいはい、その当時奥田先生は大フィルだったのね、うん、そして西出先生は強強だったんだけど、はい、どっちのオーケストラもすごい忙しくて、はい、大学に月4回来るのは無理だったんだよね。うん、で2人でなんていうの協定を結んで、うん、全部の生徒をあちょっとずつね半々で見るっていう協定を結んだの。ああ、でそれは逆に私たちにとってラッキーで、ラッキーですよね。ラッキーだった、ね、だから西出先生のエッセンスと奥田先生のエッセンスをもう4年間チュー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 できたんですよ。ああ、一番いいですね。うん、そう、それ一番いいですよね。そう、うん、ほんでだから西出先生なんかはあのあんたね これはフランスの曲やからってあの中で私クープランの演奏会用商品とかいたんですよ、ね、ああだらりーらりーですよ、うん、はい、ね、あんたねまあ弾けてるんやけどねちょっとフランスっていうのがちょっとね欠けてるわねみたいな話になってちょっとねあの伴奏の子と一緒にねフレンチレストランでも行ってねこうちょっとワイン飲んで
あ、これがフランスの味かみたいなことをねやってきたらな、もうちょっといい音になるよって言って、そんなレッスンやった、それね、あと細かいフィンガーリングのこととかっていうのは奥田君に並び入れて、ほんまにそんな感じだな。で、奥田先生っていうのはもう当時ドイツから帰ってきたばっかりでバリバリで若手で、それでもう本当に一番最新のメソッドっていうのを勉強されてきてたから、あの一番なんかメカニカルな部分でね、もう奥田先生のレッスンってね本当に胃が痛かった。それこそあの人は決して怒鳴ったりもしないし、あの怖くはなかったんだけど、だからすごい厳しかったですよ。許してくれなかったから、まだダメ、まだダメって、できてない、外れてるよって、当たってないよ全然って言って、当たるまでも本当に当たるまでというよりは当たってるか当たってないか自分が認識できるまで許してくれなかったです。いや分かってる、分かってないよね、分かってる、みたいな感じでね。あ、進まない、進まないです。だから奥田先生は4年間やってあんまりチャレンジをさせてくれなかったんで、で結構モーゼ弾いたりとか、やこうちょっと難しい曲やろうとするために奥田先生に頭を出した。お前そんなこと弾いてる暇ある？みたいな感じ。まだ全然ボーイングできてないよ。でもう4年間もう覚えてるのはペトラッキとフロイツェルの一番のボーイングバリエーション、もうあればっかり、それしか覚えてない。うわ、すごいですね。ここに見て、ここにくくりつけるんちゃうん、この中に入ってんちゃう、知らん、違うな、なんか紙出てきたから。紙出てきた。これはお守りじゃないですか。あ、これお守りで、紙が、カメラもある。こんな何出てきました。こんなあの的に矢が当たってる。あ、そうなんですか。で、何だった。食事。あ、これ映る。健康は油断大敵。先人の知恵が何よりの薬です。恋愛が友人知人から吉報があるでしょう。積極的であれば成就するでしょう。成就してどうすんねん。そうですね、奥さんに言うとこは。勉学は見直しに力を入れましょう。あ、復習ですか。復習。僕は早朝の学習が基地やから朝起き。朝練だよね。朝練ですね。あ、そうですね。仕事はね、集中力不足です。気分転換を。僕は時は金なり、何事も迅速に。ちょっと呪いに。呪いですね。一駅歩くとかしてる場合です、ね。ああ、そうです。電車乗れってことよ。旅行はね、遠方が基地。遠方ですか。遠くに行けってことやな。西に美味の縁がある。美味の縁がある。本当だ。西？広島かな。で、商売がね、景気に左右されます。慎重によって。あ、慎重に。僕は目先の損得に惑わされること。なるほど。言っといたらどうやろう。なんかぐちゃぐちゃになってきたぞ。ここで不器用さを表せてしまう。2015年のバローロです。今日はなんかフランスのワインがさ前半続いたんだけど、ここからイタリア、ここからっていうかここだけイタリア。いただきます。いただきます。なるほど。舞が赤ワインの舞が。それで新しさん、新しさんは新しさんだけど、新しさんって言ったらなんか失礼だよね。新しい先生、新しい先生だね。新しい先生は、実は競芸の2回生の終わり頃だと思うんですけど、競技のオーディションがあったんですよ。でそれを、もうあの今だったらもうアホかっていうような状態で、怖いもの知らずで受けてるんですよ、大学2回生で。それは自分の意思で。はい、なんかあのまあもしかしたら西先生にこんなんあるから、あのまあ
あの受けてみたらどうやみたいなことは言ってくださったかもしれないんですけど、歓喜さんから電話がいただい、うんうん、電話をいただいて、まあ、ものすごい荒いけど、うん、まあ、見込みはあるから頑張れと言っていただいて、はい、あの歓喜さんと全く面識なかったんで、多分いろんなところを通じてその僕の電話番号を調べてくださってかけてくださったと思うんですけど、なんかそれがすごい嬉しくて、なんかちょっとその歓喜さんを追いかける形で坂田さん、メイフィルね、坂田さんにあのご紹介いただく形で、あの新しさんにレッスンをお願いしたんですけど、まああの歓喜さんが新しさに習っているということも知ってたし、基本的に自分がオーディションに対する姿勢がむちゃくちゃ甘かったこととか、うん、でもそれ大学2年でしょ、最初の、あ、最初に受けた時は2年で甘かったんですけど、お父先生についたのは、はい、はもう4年の後ぐらいですかね、はい、ちょっとそこは間空いてるんです。いや、やっぱりね、あのメソッドとしてこうなんか多分確立されたものがあるんだと思うんですよ、はい、そうですね、一本ね、はい、だから新しいさん、新しいさんってだから新しい先生 の、はい、あのお弟子さんはあの必ず何か一定の結果を出してるんですよ、はい、間違いなく、はい、うん、それはね、だから、うん、系統立てた何か、うんうん、もうそのどうやったらクリアできるかっていうことに対する、はい、ちゃんとあれが入ってるんだろうなと思うんだよね。音大とか芸大入っても、まあ、私は初めの遅くて入学遅かったから、はい、もうこれで行くしかない、はい、し、まあ、行くつもりでやってたんだけど、はい、なんていうの、ほらプロでやっていくっていうことに対して、はい、うん、もうもちろんそのつもりだよみたいなスイッチに、はい、入ってた最初。ああ、全然なかったです。僕はね、本当にあのだからあの大阪教育大と本当に真剣に迷ってたぐらいだったんで、あの、うん、2年目の方は。じゃあ学校の先生になろうと思って。はい。あの教育大だったら。はい。あのその最初に習った畑先生とも、うん、相談して、うん、あのコントラバスでプロになるのっていうのは本当に難しいっていうのはやっぱり先生からも聞いたし、あのまあ学校の先生かなって自分の中でも思ってたし、だから教芸でもあの教職は取ってましたですね。私ね、取ってなかったんですよ、うん、ああね、教職取ってなかったし、教職取ってないからその分他の授業頑張ってくれて、私も他の授業も落としまくってたの。じゃあお前何してたんだよって言ったら、ずっと練習してたでしょ。うん、あのね、練習もしてたけど仕事行ってたんですよ。うん、でその当時はねバブリーだったの、バブル崩壊寸前だった。あ、仕事がいっぱいあったのよ。あ、ですか。だからね、なんかね、猫の手も借りたい状態ですか。本当にね、で当時は今みたいにコントラバス奏者はそんなにたくさんいなかった、うん、だからフリーのね、うん、フリーのプレイヤーがそんなにたくさんいなかったよ、うん、だからね、コントラバス楽器持っていつでも行きますっていうだけで電話バンバンかかってた。あ、これプロなんだろうなって思いながらやった最初は森進一のツアーだった。授業な、授業行かずに森進一ツアー行ってた。かっこいい。すいません。森進一なんて言っちゃダメ。森進一さん。森進一様。そう、うん。若者に向けてですよね。よくあるのはね、やる気が出ないんですけどって言ったら、はい、私は、やる気ないんだってやらなきゃいいじゃんってそういうあの答えをしたりするんだけど、うんうん、別にやる気がないのにやらなきゃいけないっていう理由は何もないしみたいなことを言ったりするんだけど、それこそもうあの楽器を出す、とりあえず出して、うん、構えるまでやる。多分先輩後輩で言ったらもうあの東方で離れてますから、もう、もうあの恐れ多くてこんなね、なんか普通に
親しく話せないんですけど、なんかやっぱり一緒になんか修羅場を乗り越えてきたなっていうのがやっぱあって、すごくね、すごく僕も、もう失礼かもしれないですけど、近しく感じさせていただいて、今から予行演習やって言われたのを一緒にくぐり抜けてきたからな。いや、もうオーディションってね、やっぱりもうすごいね、ドラマなんですよ。そうですね、本当に。本日のメインでございます、牛肉のたたきです、ね、これはね、シンシンですね。あの場所はだからももの一部なんだけど、こういうあのたたきで周りを焼いて中をレアにしたような感じで、はい、これわさび醤油でいただくような感じになってます。はい、というわけでお待たせいたしました、本日のメインでございます。すごい、すごい。はい、もちろんです。ね、ムーさんは緊張ってする？します。過度にする方です。過度にする方。はい。あ、そう？はい。あんまりそう見えないけど。あ、よく言われますけど、むちゃくちゃしてます。してる。はい。ああ、だから私もすっごい緊張しなんだけど、その緊張する自分に対してどう思ってる？それを克服しようと思って戦ってるのか、それともまあこれしゃあないやんと思ってるのか、それかなんかこういう なんていうか自分なりの解決法を持ってるとかって。真ん中ですか。あのしゃあないと思ってる。しゃあないと思ってる。はい、はい、これが自分やみたいな。はい、こういうもんじゃないかと思ってます。逆になんか、うん、全然緊張しなかった本番の時に、うん、全くうまくいかなかったっていう経験が多いので、その緊張っていろいろあると思うんですけど、やっぱり緊張感というか、何かその自分の中で、このかける思いっていうのはやっぱり絶対必要で、うん、緩んではいけないものではあるのかなっていうのはすごく感じた経験はあります。はい、そうだよね。はい、で何か私も何か最近ね、本番ですごいポカやった本番で、はい、うわ本番最悪やったと思って、はいはい、であれリハーサルやったらそんなことなかったのになと思って、はい、リハーサルを返して聞いたら、いや案外すごいゆるゆる で、はい、そうですね、いっぱい外してるし、はい、外してることに本人があんまり気がついてないんですよ。そうですね、だけど本番はものすごい神経が研ぎ澄まされてるから、はいはい、ほんのちょっと外れたことも、はい、ものすごい外れたように聞こえてるのは自分にはね。だから結果的に、あ、なんかリハーサルの方が良かったと思ってる、思ってたけど本番の方がまだマシじゃんっていうことはいっぱいあるんですよ。そうやと思います。いや僕もそう、ほんまに結果として、うん、僕あんまり録音と本番の録音と比べたことはないですけども、あ、聞かないんだ。きっとそうではないかと思います。やっぱりリハーサルの録音とかプレイバックとかしない？それは聞きますけども、うん、本番終わってしまったらもう聞かないんで、割とそういう性格です。終わってしまったことは、本番終わってから聞かないの自分の本番の、はい、え、マジで、はい、それ聞かないですね。僕にもう何ならね、消去したいぐらいの感じで。いや、それは、はい、消去したいの、私も消去したいけど、はい、聞かずにですよ。いやいやいや、もうね、はい、それは確かめちゃうね。まあ、僕はね、もう、聞かないですね。うん、自分はリハーサルまではうまくいってたのに、うん、本番はうまくいかなかったって思ってたのが、はい、幻想やったっていうのを再認識されて、なるほど、リハーサルもうまくいってないね。それはね、でもう本番の大失敗の兆候はもう見えてるね、もうお前ここ取れてないからみたいな。それが本番になった時に精神状態がちょっと悪くなって、うん、もうもろに出てしまうっていう、うん、なるほど、うん、ありますよ、それはある。それめちゃくちゃある。